お母さん。義母が事故に遭ったと聞いて、私は大急ぎで病院に駆けつけた。病院のベッドに寝かされた義母は、包帯姿も痛々しく、意識がなかった。このまま意識が戻らない可能性もあります。たとえ回復したとしても、重い障害が残る可能性が。そんな、お母さん。やっと孫の顔が見れたって喜んでくれていたのに。へえ、お母さん助からないんだ。ある意味ラッキーかも。遅れて病室にやってきた義理の姉ちなみは塞ぎ込む私の前でヘラヘラと笑ってみせた。これで遺産は私のものね。新築のタワーマンションを契約しちゃおうかな。お姉さん、お母さんが大変な時にそんなこと。はあ？あんたには関係ないでしょ。嫁って言っても所詮は他人なんだから。あ、でもお母さんちゃんと見とってよね。万が一生き残ったら介護もよろしく。なんてこと。今日は彼氏とパーティーしようっと。意気揚々と病院を後にする義士。あまりにもひどすぎる。私は怒りで全身をわなわなと震わせた。悔し涙を拭うこともできずにうつむいていると、突然真横でバッと何かが起き上がる気配がした。え？瞬発的にそちらを向くと、そこには。お母さん？私の名前は直子。子育てに勤しむ至って普通の主婦だ。子供が生まれるまではもう少し派手な生活を送っていた。いわゆるキャリアウーマン。大手のリフォーム会社に就職して、私は営業部のエースと目される実績を誇っていた。まだまだ男性が幅を利かす建築業界にあって、私の活躍はかなり目立った存在。他社の引き抜きも多かったくらいで、上司はあの手この手で私が転職しないよう気を配っていた。ボーナスの額もその一つ。同年代の女性たちの平均30歳の私にとって50万という金額はかなり大きなもので、その分私は会社に認められているのだと誇りに思う気持ちが強かった。一方で恋愛には全く縁がなかった。身びいきながら決して容姿が悪いとも思わない。学生時代は彼氏がいなかったことの方が少なかったし、実際在学中に IT 企業の社長を名乗る男性からプロポーズの話もあった。さすがにその時は話を袖にしてしまったが、それが悔やまれるくらい社会人になってからの私はまるでモテなかった。仕事で目立ちすぎる女性は男性からは敬遠されてしまうのかもしれない。一夜の誘いならともかく、私と生涯を共にするのは随分な覚悟が必要らしい。一度同僚の男性社員からこんなことを言われた。君はさ、黙ってる方が魅力的なんだよね。静かにバーで飲んでる時とか。普段は出しゃばりすぎってこと？そうは言わないけど、なんていうか強引だし。ちょっとは推しが強くなくちゃリフォームの営業なんて務まらないわ。わかったわかった。君はそのままで十分魅力的だよ。これからも我が社のエースは任せだから。そう言われて腑に落ちなかった反面、エースと言われたことに鼻が高くなったのも事実だった。やはり私は仕事が好きだ。たとえそれで今期が遅れようと。そんな私に運命の変わる瞬間が訪れたのは入社9年目の春だった。取引先で一緒になった輸入会社の社員大輔から猛アプローチを受けたのだ。見た目はおっとりしているのに、どこか芯の通ったところを感じさせる男性。当時で私の3個上の33歳だったが、私を一目見て結婚したいと思ってくれたようだった。君のことしか考えられない。ぜひ僕と一緒になってほしい。でもあなたとは一度デートしたばかりだし。その時僕は君との運命を確信したんだ。こんなことを言うと軽蔑されるかもしれないけど、君との夜を過ごして僕はもう他に誰のことも愛せないだろうって思えたんだ。
夜を。言われて顔が赤くなったのは、私にも心当たりがあるからだった。恥ずかしい話だが、私は彼との最初のデートで体の関係を許してしまった。普段はむしろガードは固い方の私だったけれど、あの日、身を預けてもいいと思えたのは、彼の言う通り、私にも運命を感じる何かがあったからかもしれない。それを裏付けるように、3ヶ月して私の運命は決まった。嘘、妊娠してる。妊娠検査薬で調べて、産婦人科にも通って、私の妊娠は確実なものとなった。もちろん、相手は大輔。私が妊娠の事実を告げると、彼は泣き笑うように私に言った。責任を取りたい。いや、責任なんて後ろめたい言葉は必要ないさ。僕は君と結婚したい。それで、2人で子供を育てよう。きっといい夫婦になると思うから。彼のその真摯な言葉に、私はもう迷いなくうなずくことができた。愛されることの幸せ。私は30歳にして、夫と娘を持つことになった。ただ2人の関係だけを考えるのであれば、私たちはロマンチックでいればよかった。けれど、実際の結婚にはもう少しややこしい事情がついて回る。会社のこと、それから双方の家族のこと。まず会社のことから話せば、最終的に私は寿退社することになった。当初は育休をしっかりとって、できるだけ早いうちに復帰。それまで通りのエースの活躍を続けようと考えていたのだが、出産を経て、私の考えは大きく変わった。やはり、娘が愛おしい。2500g という少し小さな体で生まれてきた娘の愛梨。その寝顔を見るたびに、私はこの子から離れることが、ちょっとだって難しいと感じるようになってしまった。母親としての責任。それ以上に、私自身が娘と一緒にいたい。資材の輸入商社に勤める夫は、海外への転勤も多く、そうなると、娘の面倒を見れるのは、実質的に私しかいないという事情もあった。その点については、夫も申し訳ないと引け目を感じているようだった。もう一つ、夫の実家のことも私の判断に影響していた。結婚するまで詳しく知らなかったけれど、夫はいわゆる御曹司にあたるらしい。それほど大きくはないけれど、地元で100年続く不動産会社の長男だ。会社は母親であるみのりが社長として経営手腕を振るっていた。夫の父親はすでに病没していて、みのりが女手一つで長男とその2つ下の長女としっかり育て上げたのだった。私にとっての義母、みのりと接するうちに私の中で大きく変化したものがあった。無理に仕事を辞める必要なんてないわ。あなたが働きたいならその通りになさい。結婚式を済ませた後で義母から言われたそのセリフを私は今でも忘れられない。てっきり家庭に入れと命令されるものと思っていたのだ。それくらい式も古風で格式高く、また出席者たちの顔ぶれも豪華だった。これが100年続く地元の名士の世界。男尊女卑が当たり前くらいに思っていたし、夫が長男であればなおさらのこと。母親からは妻の務めを果たせと言い渡されるものと覚悟していた。何驚いた顔しているのよ。私が家庭に入れと言うとでも？バカね。私自身が社長として働いているのに、あなたに何を押し付けるって言うのよ。でも、大輔さんは長男ですし。あの子にうちの会社を継ぐつもりなんてないのよ。今の仕事が気に入っている。というより、あまり大きなものを背負いたがらない子なの。その分、あなたに情熱を捧げてるでしょ？はい、十二分に。だから、私たちに気を使う必要なんてないのよ。私はただあなたたちが幸せで、時々孫の顔を見せてくれれば十分だから。そういう義母の態度が、むしろ私が家庭に入ることを後押しすることになった。この人たちの役に立ちたい。妻として
嫁としてしっかり役目を果たすことも仕事でバリバリやる以上に重要なことであると私は悟ったのだ。その判断は今でも間違っていないと思っている。娘の愛梨を抱え、無事に寿退社も果たし、私の第二の人生がそこから幕を開けたのだった。一つ気がかりなことがあるとすれば。ねえ、お母さん、ちょっとお金貸してくれない？生後3ヶ月の娘を連れて義実家を訪問した折、義士が突然言い出した。何を言うの？ちなみ、直子さんも来てるって言うのに。別に関係ないでしょ？ここは私の家なんだから。それより、今月も服を買いすぎてピンチなのよ。5万でいいから都合して。無駄遣いは控えるようにって言ったはずよ。先月だってお金を貸したばかりじゃない。それもまだ返してもらってないのに。ボーナスが出たらちゃんと返すってば。だからその分ボーナスも弾んでよね。お母さん。じゃなくて社長。まったくこの子は。呆れた様子の義母はほとんど追い払うような仕草で自分の財布から取り出した万札を義士に手渡していた。夫の妹千奈美は31歳のれっきとした社会人だ。義母が経営する会社に勤め管理職まで任されているという。話を聞いた限りその評判は散々だ。義母の権威を傘に来て会社の中でやりたい放題。仕事ができるかといえばそうでもなく、部下にむちゃくちゃなノルマを振って自分は会社に出社しないこともしょっちゅうだそうだ。金銭感覚も狂っているようで、趣味のブランド服を買い漁っては義母にお金を無心してばかり。同居している義母としては心配事が絶えない様子だった。あれで30を超えた大人だって言うんだからね。親としても経営者としても本当に頭が痛くなるわ。そうすると会社の方はいずれ千奈美さんが継ぐ予定で？長男の大輔があの調子でしょ。経営者向きの性格ではないし、そうすると必然的にあの子の名前が挙がることになるし、本人もまんざらじゃない様子なのよ。言った後で義母はひときわ大きなため息をついた。義母の心配ももっともだと私は思った。私もリフォームの会社に勤めていたから不動産業にはいくらか知識がある。義士のような性格で生き馬の目を抜く業界を渡っていけるとは思えなかった。そもそも本人に経営者の器があるとも感じられない。もちろん嫁の立場で差し出がましい口を挟むつもりはなかったけれど、直子さんが会社を継いでくれたらって時々思うのよね。え？私が？だって直子さんは大輔と結婚するまで大活躍されていたでしょ。それも同じ住宅関係のお仕事で、娘の千奈美に比べたらずっと適性があると思うわ。そんな、私なんて世間知らずの娘で。私の勝手な妄想よ。聞き流してちょうだい。それに直子さんは今は愛梨ちゃんを育てることが一番のお仕事ですものね。言いながら義母はすやすやと眠る愛梨の頭を優しく撫でた。その愛おしそうな表情に私は自分が家庭に入ったことに心から満足できたのだった。その半年後のこと、不幸は突然やってきた。私の人生でその時くらいパニックになったこともなかった。頭が真っ白になるというのはきっとこういうことを指すのだろう。お母さんが事故に？私のスマートフォンにかかってきた一報。相手は病院の医師らしく、夫の大輔につながらなかったので私に電話をしてきたと説明した。夫はちょうど海外出張で日本にいなかった。たとえ連絡がついてもすぐに戻ってくるのは難しいだろう。私は信頼できる友人に娘の愛梨を預けて一目散で義母が運び込まれたという病院に駆けつけた。タクシーに乗っている間も心臓の音がうるさかった。医師の口ぶりは義母が決して軽症ではないことをほのめかしていた。たどり着いた病室で
私はすっかり変わり果てた義母の姿を目の当たりにした。頭に巻かれた包帯が痛々しかった。口元には人工呼吸器が装着されている。そんな現場はドラマでしか見たことがなかったから、私は病室の入り口で最初ブルブルと震えることしかできなかった。意を決して近寄ると、ベッド脇には沈痛そうな顔の医師が1名付き添っていた。意識はありません。飲酒運転の車に巻き込まれた事故でした。みのりさんはご友人の運転する車に同乗されていて、背後から追突されたようです。幸いご友人は軽傷でしたが、みのりさんの容体は。治るんですよね。母はちゃんと回復しますよね。はっきり申し上げて、このまま意識が戻らない可能性もあります。たとえ回復したとしても、重い障害が残る可能性が。そんな。私は足元から崩れ落ちそうになった。今日の今日まで変わりなく健全だった義母。社長として会社を回し、家族としても娘の愛理を目いっぱい可愛がってくれていた。そんな義母が突然の事故。夫に何と説明したらいいか、私には見当もつかなかった。へえ、お母さん助からないんだ。場違いな声が飛び込んできたのは病室の入り口からだった。技師の千波がヘラヘラと笑いながら部屋に入ってくる。ある意味ラッキーかも。これで遺産は私のものだし。お姉さん、なんてことを。だってお母さんってケチだったでしょ。会社はちゃんと儲かってるのに、私にはほとんどお金を使わせてくれなかったし、ちょっとムカついてたんだよね。私のこといじめてる感じで。お母さんはお姉さんのことを心配されてたんです。大事な娘として。それなのに、お母さんの事故がラッキーだったなんて。はあ？あんたに説教される言われはないんですけど。嫁って言っても所詮は他人だし、私たち家族のことに口を挟まないでもらえるかしら。私は。あ、せっかくだから新築のタワーマンション契約しちゃおっかな。狙ってる物件がちょうど売りに出されてたのよね。遺産が入ればローンも余裕だし、お母さんが死んだらそのまま私が会社の社長に。うふふっと笑って何やら企む様子の技師。マンションだブランドだとブツブツと声が漏れ出している。ともかく後のことはよろしく。お通夜とか葬式とかほんとめんどくさいし。あ、万が一生き残ったら介護もよろしくね。私はしばらく彼氏と熱海にでも行ってこよう。じゃあねーと笑顔で手を振りながら技師は病室を出て行った。残された私には信じられない気持ちしかなかった。実の母親に対してこれくらい冷淡になれるものだろうか。まだ義母が死ぬと決まったわけじゃないのに。技師は遺産と社長のポストのことしか頭にないようだった。私は思わず涙がこみ上げてきた。これじゃ義母があまりにかわいそうだ。実の娘にあんな言葉を吐きかけられて。まったく我が娘ながら救いようのない人間ね。その声にぎょっとした。それは間違いなくベッドの義母から発せられた言葉だった。反射的に医師の顔を見たが、なぜか初老の医師は半笑いの表情。わけがわからず義母を見ると、その口元にもいたずらっぽい笑みが見えるのだった。お母さんごめんなさい、直子さん。あなたまで驚かせてしまって。自分で人工呼吸器を外しながら、義母はベッドから上半身を起こした。一体どういうことで？申し訳ないことをしたわ。でも
ちょっと芝居に付き合ってもらったの。娘の本音を聞き出すために。芝居？交通事故に遭ったっていうのは本当よ。あの飲酒運転のドライバー。おかげで足の骨を折る大怪我よ。こっちは全治3ヶ月って話ね。それじゃ意識がどうのっていうのは？それはお医者さんに口裏を合わせてもらって意識不明の重体ってことにしたの。このお医者さんはね、数年前まで私たちの会社で産業医をしてもらっていた方なの。彼には酷なお願いだったけど、事情を話したら今回だけって協力してくれたわ。ねえ。茶目っ気たっぷりに話を振られて、医師の顔は苦笑いに変わった。産業医であった頃、義母と何か個人的な事情でもあったのかもしれない。でもこれではっきりしたわ。あの子に会社を継がせるわけにはいかない。遺産だってビタ一文くれてやらないわ。つまり今のお芝居は千波さんの社長としての適性を図るために？実の母の死を喜ぶ人間が社員を大切になんてできるはずないもの。私にとって会社は夫から受け継いだものであり、そしてもう一つの家族同然なの。社員の誰一人として私は不幸にしたくない。そのためには娘のような人間を社長に据えたりなんてしないわ。お母さん、私は気を失うかと。心配かけたことは本当に申し訳なかったわ。それでね、直子さん、迷惑ついでにもう一つお願いしたいことがあるんだけど。その後、義母がした話に今度こそ私は気を失うかと思った。それくらい驚天動地の内容だったのだ。病室での出来事から5日後、私は義実家の玄関で改めて身なりを整えた。冠婚葬祭用の黒のスーツ、髪も派手にならないよう丁寧に後ろでまとめた。必要最低限の手荷物だけ持って私は玄関を出た。今日は何とも言えない特別な日なのだ。あれ？その格好。敷地の門を出たところで義士とばったり出くわした。もう9月だというのに義士は日焼けの跡があからさまだった。熱海に旅行するというのは本当のことだったらしい。派手なサングラスに足元にはピンク色のサンダルを引っ掛けている。なによ、お葬式だったら連絡してくれたらよかったのに。私今熱海から帰ってきたばかりで。お葬式？お母さん死んだんでしょ？お医者さんも危ないって話してたもんね。でも意外に早かったかな。できたらもう少し粘ってもらって、その間に私の社長就任の根回しを。お母さんは亡くなられていません。すでに退院されてリハビリに通われてます。は？リハビリ？足の骨折はしっかりケアしておかないと後々響きますので、お医者さんの話ではあと1ヶ月もすれば一人で歩けるようになるそうです。ちょっとどういうことよ。1ヶ月？一人で歩ける？危篤って話だったでしょ。お母さんは死にかけていて。私の話に義士は理解が追いつかないようだった。無理もなかった。病室での出来事が芝居であるとは知らず、義士はそのまま5日間も旅行に出てしまったのだから。その間にやるべきことを私たちはすっかり済ませていた。繰り返しますが、お母さんはお元気で、何も問題はありません。今は用事で出かけられているだけで。じゃあ、そのかしこまった格好は何なのよ。この暑い日に真っ黒なスーツ。お葬式でしょ？まさか知らない人間の葬式だって言うんじゃないでしょうね。いえ、これは私の社長就任のための清掃ですが。は？今度こそ義士の表情は固まった。あんぐりと口を開けたまま、不思議なものを見るような目で私の顔を凝視する。その表情に私もさすがに笑ってしまった。逆上した様子の義士がさらに食ってかかってくる。
社長って何よ。どういうことよ。お母さんは生きてるんでしょ。事故をきっかけにお母さんは引退を決断されました。前々からお考えになっていたことのようです。これからは若い世代が会社を引っ張っていかねばならない。そのためには自分が社長の座を譲る必要があると。わけわかんない。だったら社長になるのは私じゃない。私はお母さんの娘なのよ。会社も遺産も私のものなのに。事故に遭ってくれてラッキー。遺産は私のもの。彼氏と熱海に行っちゃおうかな。お母さんがあの場で全て聞いていたことをお忘れなく。私の就任式が終わってからじっくりとお話しされたいそうですよ。主に今後の家族関係について。そんな、待ってよ。私見捨てられたりしないよね。実の娘だもんね。ねえ、タワーマンションだってもう契約しちゃったのよ。彼氏にだって自慢したし、それに今後の会社での立場が。失礼、迎えの車が来ましたので。車用車が家の前に止まって、私は素早く後部座席に乗り込んだ。車の窓にすがりついてきた技師に少しだけウィンドウを下げて応じる。ああ、お姉さんは私の就任式に出席しなくても結構ですよ。今日の式は会社の未来を考える場なので。私に未来はないってこと？運転手さん、行ってください。運転手に指示して車を発進させた。しばらく追いかけようとしていた技師だったが、100メートルも離れたところで見事にその場で崩れ落ちた。私はもう振り返らなかった。私の到着を義母と全社員が待っているのだ。その後、私の社長就任はつつがなく完了した。根回しはすでに義母の方で済ませていたらしい。古株の社員、役員のお歴々からも私の就任に反対の声は上がらなかった。むしろあの伝説のエースと営業時代の噂が義母の会社にまで届いていたらしい。私は周囲の期待を受ける形で社長業を始められそうだった。病室で義母から提案された時は全く開いた口が塞がらなかった。前にも似たような話が出たことはあったが、さすがに冗談の類だと決めてかかっていたのだ。けれど義母の中で私の社長就任の件は着々と進行していたらしい。事故に遭ったのはもちろん偶然だが、それをすぐに利用しようと考えたのは前々からの計画が義母にあったからなのだ。私はすっかりそれに振り回された形だった。夫の大輔にその話をすると、いい話だねと意外なほどすんなり納得してくれた。出張で海外を飛び回ることの多い夫。自分は会社を継ぐことには興味はなく、妹が継ぐくらいなら直子が適任だよとまで言ってくれた。今後は自分の仕事をセーブする形で家事に育児に頑張ってくれるという。いずれは主婦にと私はこっそり計画中だ。技師のその後はというと、私の会社からは席を外すことになった。前々から社内の評判が悪かったところに、今度の私の社長就任劇。技師が言った義母への罵倒は、なぜか社内にも伝わっていたらしく、会社に居づらくなった技師が自ら辞表を出した形だ。私は社長として過去の使い込みを理由に一銭も退職金は支払わなかった。そういう事情もあって、お金には相当苦労しているらしい。タワーマンションの契約金も満足に支払えなかったと聞いた。もともと義母の遺産を当てにして契約したマンションだった。退職してローンを支払うめども立たず、彼氏からは見下り班を突きつけられたそうだ。彼女のこれからの人生、少しは反省してくれたらと願っている。ちなみに義母は引退早々、孫の面倒で忙しそうだ。私が社長として働く代わりに、全面的に育児を担ってくれた。毎日毎日、娘の愛梨と幸せそうに過ごす義母を見るにつけ、もしかして、これが目的で私に社長を譲ったと疑いたくなるほどだ。今日も義母は笑って、愛梨のおむつを替えている。